やばいやばいやばい、ちょっと今緊急で動画撮ってるんですけど、これ見て。何うろちょろしてんだよ。なんか段ボール置いてるし。はい、もしもし。ピンポンでソニックなんてことある？なんだなんだ、一体何かが来てるぞ。これどういうことだ。うわー、びっくりした。何、君何、なんか爆弾みたいなの置いてるんですけど。スピード、パワー、お前次元爆弾持ってきたのか。お前なんだこれ、プレゼント、プレゼント持ってきてくれたの。ちょっと熱いでしょこれ、絶対に外暑いもんね今日。とりあえず中おいで。これ何、プレゼントか。何が入ってんだこれ。おい来い、俺の大豪邸走ってこい。どっちが早いか。よし、ということでまあまあゆっくりしたまえ。これ早速開けていいのか。俺開けるぞ。ソニックいい、開けていい。これ一体何が入ってんのって話よ。壊れ物取扱注意、パワースピード。僕でも一つね思い当たるんですよ。君映画でねパワーと戦ってたもんね。多分それにまつわる何かだと思うんすよ。開けますね。うえ開けてるぞ今。よしよしよし、おい見てくれよこれ。おいいね、パワースピードからの、なんだこれは、紙が入ってますね。うわ、ソニックの文字だ。ありがとう、手紙。ちょっと代表して読みますね。レジ君へ、ソニックザ・ムービー、ソニック VS ナックルズが8月19日から全国ロードショーされるんだ。見たよ俺。あ、書いてあるわ。試写会も来てくれてありがとう。そうだよね、実は2回目なんですよ、僕たち会うの。すごいかっこよかったぞ、映画で。まあ、あんまり言うとネタバレになっちゃうけど、かっこよかったんだよ、本当に。で、中身が何？ XBOX？ 映画公開を記念して作られた、日本に数台しかない特別な XBOX なんだ。特別な XBOX、 まあありますよね、ゲームでなんか何々ゲーム限定とかって、そういう感じなんのでしょうか。ソニック僕昔ゲームキューブだっけな、めちゃくちゃやってたんで、ちょっとそれにまつわる何かだったらもういいや、早く開けろよって感じだよね。開けていいですか。せーの、せーで、3、2、1、エグミッション。でででで、わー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 、見てくれよこれ、ポスターですね。後ろにすっごい書いてあります。レジェ君へ、お前のために作ったぞ、まあせいぜい楽しみたまえ。はい、全部英語。めちゃくちゃかっこいいこれね、すごい。まあ、あんま言えないけどな、ナックルズと彼です、いますうちに。そしてこれはなんだ、マインクラフティのコード。レジ君へ、お前のためにゲームを作ったぞ、遊びたまえ。さあもう分かった、もうそういうのはいいんだよね、分かる。本体がどんなもんなのかちょっとマジで楽しみです。もう見てください、パワーパワーパワー、スピードスピードスピード。まあ予想赤と青の XBOX だな、赤青。さあ果たして私の予想は合ってるのか。今の合ってる？分からないね。じゃあ開けていきましょうか。3、2、1、イグミション。うわ、なにこれ、なにこれ、見て、おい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 、どうした君、コントローラーになっちまったのか。え、これすごい、どういうこと。ちょっと開けていい、開けますね。見てこの結び方、多分ソニックが見て、ほらほら、このね、でっかい手でちょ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 ってやったと思うんで、開けさせていただくぜ。これすごいよ、ちょっとなかなかぶっ飛んだアイテムでございますよ。ちょっと不安だなこれ開けるの。失礼します、お邪魔します。みー、なにこれ、ナックルズの匂いがする。え、じゃあこっちは、あ、全く一緒だ、これ完全にソニックじゃん。お前コントローラーになっちまった、コントローラーになっちまった。すごい、ちょっと皆さんこれ伝わってるかな、見て、なんか毛糸、ソニックの毛のコントローラー、いやぶっちゃけやりづらいぞこれ、正直言うとやりづらいぞ。まあでもちょっと実際に使ってみたい。めちゃくちゃ軽いですね、ソニックの毛は軽いです。さあガンガン行こう、ガンガン行こう、ガンガン行こう。本体が気になるよ俺は。見てください、僕ね XBOX 初めてなんですよ。昔持ってた360ってやつ、でも最新のやつ初めてです。開けさせていただくで、いい、
OK じゃあ開けるぞ。 XBOX 本体もうすでにかっこいいんだよね。ナックルズとソニックもこれだけで満点。もしかしてふさふさしてたらどうしようと思ってる。いきましょう。3、2、1、ファイヤー。あ、これが本体。あー、なるほど。あ、これが本体だ。めっちゃ薄い。うお、すっげーかっこいい。すっげー、日本に数台、俺んちに数台のうち。ただプリントされてるだけって思ってるでしょ。見て、ほらこのガリガリ、プリントじゃありませんよ。特殊加工です。多分見て、めっちゃかっこいいじゃん。ソニック2ということで、ちょっと待って、これよく見たらさ、ソニック、これヒカキン TV はじめ社長さんもらってたよね。俺見覚えあるなと思ったけど、全く一緒だ。ヒカキンはじめレジェ君、ここまで来たか俺も。ということでね、まあ、早速もらったんで、でコードももらったじゃん、マインクラフト。ちょっと一緒にやろうよ、ゲームね、一緒にやろう。ということで早速マインクラフトやりましょうか。ソニックもね、コントローラー持ってね、はいはい、オッケー、持ってください。一緒にプレイしていきましょう。見てくれみんな、これグリーンヒルズ。これもみんな知ってるんじゃないのかな。なんかね、タイムが競えて、かつリングを集めてクリアしろみたいな。まあソニック2ですよね。ソニック2ってことで、僕2分以内でクリア目指していきたいと思います。できると思う？2分以内で。俺ならいけるよな、俺ならいけるよな、最強君だもんな。ということで早速グリーンヒルズやっていこうか。えい、せーので、おじゃまんぼー。うー、ということで始まりましたグリーンヒルズ。これちょっとみんなもね、絶対このシーン見たことあるわっていうシーンがある気がするんだよね。もう見て、周りの雰囲気、ソニックといえば一周ぐるりとするやつだよね。だよね、ソニック。そんなシーンがあるんで、ちょっとみんな見て、右上、ごめんね、今うんってうなずいてくれたのにね。右上見てください。タイムがね、刻一刻と迫ってきております。これを2分以内で果たしてクリアできるのかという、そんな、おー、来た来た、見て、はい、ここ、はい、みんな知ってる、世界で、あの、ゲーム上一番有名なシーンですね。からの、あと1分30秒でクリアできるのかという、これ2分以内にクリアした人今までいるかな。ソニック分かんないか。俺がね、世界で初めての男になる、そんな男になりたいですね。見てよ、このかっこいいね、ソニック、このダッシュ攻撃、ウィー、やっぱね、的なりにソニックがいるわけなんで、やられるわけにはいきません。このゲームで死ぬことイコール現実世界の死、もうこれイコールと言っても過言ではないよね。さすがに大丈夫か。さあ、ソニックがプレイしてます。これ、あの赤いコントローラーでプレイしてるのはソニックです。何を言ってるんだ俺は。違うのよ、焦ってるんですよ。ちょっとソニック、俺応援してくれ。あと40秒でクリアできるか俺は。あと40秒で、右か、右、左、どっち、ソニック教えて、右、左、右、オッケー、右だな。よしよしよし、あと30秒頑張れ俺、ソニック。あと30秒でクリアできるのか。リングは16個も持っている。これでカエルのパスポートも、うー、進んでいけるよ。めっちゃいいんじゃない。あと20秒頑張れソニック、ソニック、ソニック、走れソニック。リングは全部失ったか関係ない。あ、あとちょっと、いけるいける、よし、いける、いける、ゴール。あ、待って、え、これゴールだよ、ゴール、ゴール、ゴール。すごくないか。ということで本当にありがとうね、ソニック、素敵なプレゼント。ソニックザムービー、ソニック VS ナックルズ、8月19日絶対見に来てくれよな。めちゃくちゃかっこよかったよ。今なんか可愛い感じだ、映画になったこんな感じ。マジで面白いんで、おすすめです。映像も綺麗だし、ストーリーもいいし、ちょっとうるっとくるとこもあったり。ということで絶対見に来てくれよな。バイバーイ、ありがとうな、ソニック、また会おうぜ。えい、じゃあな、元気でな。